ア
です。よろしくお願いします。はい、あとお手がすあかり。ありがとうございます。高校3年生のレジ担当の宮下あかりです。よろしくお願いします。あかり。それではここで告知お願いします。告知じゃなかった。告知なのか？新規的。そうだ、新規的だ。お願いします。物販がね、この後、週5物販が、この後じゃない、ごめんなさい、週5物販が出させていただくんですけれども、新規さん、月券1枚無料なのでよかったら、ぜひぜひ遊びに来てください。お願いします。お願いします。あともう一個、メンバー全員のツイッターと公式ツイッターをフォローしてもらったら、シャベ券が無料で4枚プレゼントです。4枚とか、全員で食べます。3人の時はさ、4枚だったじゃんか。4人になったら5枚なのかな。多分5枚です。5枚、シャベ券が5枚ゲットできます。無料で遊び、お話ししに来れるんでよかったら来てください。お願いします。お願いします。それではこの後ライブを盛り上がっていきましょう。以上、私たちが豆知学院で